さあ今回の着火なんですけども、着火剤を手作りします。ワセリンティンダーという名前です。ワセリンとコットン、ワセリンを火で溶かしてその液体をコットンに染み込ませて、あとは乾かすだけ。もうこれだけ。あとはこれを冷ませば完成。使ってみましょう。着火ついた。ほらちっちゃいコットンボールでもうこれで火つくと思う。火起こし完了。